どうした？今回は頭が悪くなる習慣を見ていきたいと思います。皆さんは日頃行っていることで実は頭が悪くなる行為って知ってますか？まあでも頭が悪くなるって抽象的じゃない？何頭が悪くなるって、どういう意味の頭が悪くなるなの？勉強できない方なの？それとも思考力の方なの？それ全部含めての頭が悪くなる習慣、まあ、やめておいた方がいいことですね。それを紹介していきたいと思います。まず1つ目、やめた方がいい習慣、他人と比べる、他人を見まくる。良くないですね、これ本当に。あなたと他の人比べてどうなります？例えばリレーで例えましょう。他に皆さんのやってる部活でもいいです。うわあいつに勝ちてっていう、そういう気持ちありますよね。でもそれってさ、自分の成長につながる？あなたの目標はその選手や相手をひれ伏させることなんですか？それってさ、別に昨日の自分を超えられれば追いつくよね。でも他の人を見てたらさ、そんな一気に近づくわけじゃないから、近づいてるかどうかなんか分かりにくくない？それより一番簡単なのは自分のことだけ見ることですよ。昨日の自分を超えればいいだけで、そうすれば勝手に相手も越せます。しかし他人だけ見てると自分の成長がどれくらいか分かんないので、もっと離れていきますよ。あのですね、世の中では無駄なことが3つあるんですけれども、仏教でも言われてる三毒、3つの毒、トン・ジン・チです。これはトンは貪る、あとは必要以上に求める心、そしてジン、怒り、憎しみ、嫉妬の心、知、愚かさ、愚痴、無知っていうのがあるんですけれども、この3つにプラスして私が人生でやってはいけないことがですね、他人と比べるということですね。一番の時間の無駄です。だって昨日の自分超えれば相手に追いつくじゃん。昨日の自分も超えられないのに相手なんか超せるわけないよね。ちょっと急ぎすぎてません？テストの点数とかテストの順位であいつには負けたくねえって、そんなのどうでもいいです。とりあえず前の自分超えればいいだけなんで、そこをね、他人と比べるとか、うわあいつずりーなーとか、あいつふざけやがって、時間の無駄です。とりあえず前の自分超えればいいだけなんすよ。わかりましたか？あとあれですよ、仏教の世界で三毒と言われているトン、ジン、チ、自分の必要以上に求める心、ジン、怒りや憎しみ、嫉妬の心、チ、愚かさ、愚痴、無知っていうのは一番良くないです。ただの時間の無駄です。必要以上に求める必要ってないですよね。それただのないものねだりっていうことに気づいてください。で、怒り、憎しみ、嫉妬、これをやったところでね、あなたの成長はないです。絶対怒ったところでなんかいいことあります？相手をひれ伏せて勝ったみたいな、勝ってどうしましたっていう、それで終わりです。で、知、愚かさ、愚痴、無知、まあ愚痴はねちょっとはいいかもしれないです、ストレス発散かなみたいな。それ以上になるともう時間の無駄だよね。他のことやった方がいいんじゃない？まだスマブラの方が楽しいよ。まあ私はやりますけど。それを忘れないでください。やめた方がいい習慣、ネガティブなことしか話さないとか思わない。皆さんは頭の中で考えているときどういう風に考えてますか？例えば宿題とかやるときに、うわやりたくねーとか、仕事だったらこれもやりたくねーみたいな、実はそういうネガティブな言葉って言わない方がいいんですね。まあよく汚い言葉は使うなとか言いますが、普通に口に出して話す言葉と頭の中で考える言葉って一日のうちにどっちが多いと思いますか？ふざけんなよっていうセリフを吐くのに対して、頭の中ではあうざい、あもう無理、あどうしようかなっていう言葉が何十個も浮かんできますよね。そういう頭の中で浮かぶ言葉をインナーワードと言うんですが、そのインナーワードは普通に口に出して話すものの約30倍と言われてるんですね。一日に口で話す言葉が1000語だとしたら、頭の中で出てくる言葉って3万語も出てるということになるんですね。そしたらさ、一番脳に影響を与えてるのってインナーワードって感じしない？ってことはもう思考から変えないといい方向に絶対行きませんよね。ああもうやりたくねえ、疲れた、まあ、そういうものはいいものを生み出しません。もっと悪い方に行きますよ。いいんですか？まあ、そういうのだったら、疲れただったら頑張ったとか、やりたくないって思ったらどうすればいいか、どうすればできるようになるかっていう風に置き換えてください。口で言った言葉よりも自分で今頭の中で考えた言葉の方が
心にめっちゃ影響があるんです。はい、今も考えてますね。はい、そうなんだとか、それなくねとか、はい、もうその時点で決まってますよ。今この動画を見てる2分間の間でも考えてますよね、何か。へーとか、あ、トイレしてとか、あ、やべ、うんこ漏れそうとか考えてますよね。そう思ったらそうですよ。なので口で話すというよりはネガティブなことを考えないことですね。いいことは何もありません。どっちがいいですか？いい方に行くのと悪い方に行くの、それを考えてください。やめた方がいい習慣、スマートフォンやネットに依存。スマートフォンとかネットに依存ってよく聞きますよね。この動画以外でも言ってるのなんかたくさんあります。しかしそれでも依存というのは、依存なんか全部あるよね、はい、却下ともいかないので、依存とはいかないんですけれども、スマートフォンとかインターネットはあんま使わない方がいいということですね。まあそれはなぜなのかというと、まず第一に生産性がないということですね。前も言いましたが、インスタグラムとツイッターとかYouTube の違いってわかりますか？ YouTube は消費するものでもあり生み出すものでもあります。 Twitter もまあ消費するものでもあり生み出すものでもあります。しかしインスタは消費するものでしかないです。まあ、この違いは何なのかというと、例えば役立つ情報が載ってるとしましょう。インターネットにそれを取るのはいいですよね。しかし消費でしかない、これを見たところでどうなんのっていう動画やツイッターのツイート、インスタグラムに至ってはただの自己顕示欲アプリなんで一番ダメですね。あと TikTok はまあ楽しいから気休めとかに見るにはいいんですね。 TikTok ダメかな、広告がね、もうダメです。ということで、今見てる内容が本当に役に立つのか、それともこんなの見たところで時間消すだけなのかを見るところが判別基準です。今見てる内容は役に立つ情報ですか、それとも見ただけで終わる役に立たない情報ですか。そこを見分けることによって Twitter、YouTube、インスタ、インスタはねえわ、 Twitter もそういう風に役立つので、そこを確認してくださいね。まあ、別に本人たちが楽しければいいんですけどね。 Twitter とか YouTube、Instagram とかそういうものはね、賢い人たちがどうやって世界中の人々を依存させようか頑張ってるんです。それはハマって当たり前なんですよ。頭のいい人たちが頑張ってハマらせようとしてんすもん。このアプリに時間を使え、他のことやらずに広告料稼ぎまくれっていう、そういう風に頭のいい人たちが考えてるので、 100% 逃げるというものは私も含め無理だと思いますが、少なくとも時間を減らすことはできるので、有益な情報なのか、それともこれを見たところで自分の人生にどうなんのっていう、そういうことも考えてもいいかもしれませんね。まあ、それで疲れるっていう人でもいいです、それは人生なので。やめた方がいい習慣、だいたい覚えたで終わらせる。皆さんありません？覚えたじゃなくて、だいたい覚えた、うん、まあっていうの、宿題とかでありますよね。テスト勉強とか、それで一番使う言葉がだいたい覚えたですよねダメです。だいたい覚えたで決めつけると、記憶を保つ脳の部分があんまり働かないんですね。だいたい覚えたって思ってても、覚えたって言うとその脳がちゃんと活性化するんで覚えられるんですね。まあ、それにプラスして、どの基準を覚えたかどうか確認するためには、覚えたことを人に説明できるか、あとは4日経った後でもそれ話せるって聞かれた時に話せた人が、それは覚えたですね。それで言えなかったら大体覚えたと一緒です。なんかもったいなくない？せっかくやったのにさ、大体覚えたで終わりってなんか時間無駄にしたなっていう感じしますよね。なのでテスト勉強とか、そういう仕事で使う、覚えなきゃいけないことはもう少し前からやって、4日後に試してみてください。同じ問題とか同じ言葉を4日後に友達にちょっとそれ聞いてみたいな、で同じこと聞かれた時に答えられるか答えられないかが、その完璧に覚えたか中途半端で覚えたかの違いです。これを覚えてると覚えてないでは結構損しますよ。これ一生使う内容なので覚えといてください。はい、今回のまとめはですね、ネガティブな言葉を言わない、その頭で考えるのもダメです。っていうか、頭で考えるものがほとんど影響を及ぼします。いいと思ったらいいし、悪いと思ったら悪いんです。あとはだいたい覚えたで終わらすこと、これだとただ時間損するだけなんで気をつけてください。他人と比べるのは一番時間の無駄です。別に前の自分超えられればいつか超えられるんで、そんな他人のこと見るより自分のこと見てください。時間の無駄ですよ。ということで、またこのようなものがあったら紹介したいと思いますので、お楽しみに。では、せよ。